3月のライオン特別研究会、今週のゲストは川本あかり役、倉科カナです。はい、川本ひなた役の清原かえです。よろしくお願いします。お願いします。さて、僕神木隆之介と一緒にですね、映画3月のライオンの魅力を研究していこうという3月のライオン特別研究会というものなんですけども、はい、今回のテーマは愛情と恋です。愛情を感じる瞬間ってどんな時ですか、日常とか。いきなりなんかすごい大きな質問になっちゃいましたけども小学校5年生の時に習い事をしてたんですけど、はいはいはい、すごい夜遅くまでしてて、帰った時にお家のテーブルにご飯が置いてあって、あ、やったと思ってそれ触ったらあったかくて、はいはいはい、レンジで何回もこう温めてくれてたのかなって思ったら、普段ありがとうって言えない、恥ずかしくて言えない気持ちがすごい出てきちゃって、うん、家族の愛ってあったかいなっていうのをしみじみと感じました。いいですね、ご飯があったかいって一番ね、家に帰って大事ですよね。で、今回もご飯がいっぱい出てきましたけども、うん、なんか今回撮影で僕もお邪魔しましたけど、その撮影の前に何笑ってるんですか。あまりにも視界がうますぎて、ちょっと笑っちゃった。まあね、撮影前にその3姉妹でお泊まり会だったじゃないですか、うんうん、撮影中でなんかこの3姉妹の中でなんかあったかかったエピソードみたいなのとかってありますか。なんかそのお泊まり会をやった時に、はいはい、桃と私はお風呂入ってて、はいはいはい、でやっぱすごい寒かった冬だったので、うんうん、上がった後ひなに、私お風呂ちょうど先にももをあげて、はい、ひなに着替えを頼んだりとかして、うん、こう分担してるこのさ、なんか感じが、はいはいはい、あ、本当の家族みたいで温かく感じました。もうその時にはもうすでに分担がもう勝手に決められてた。ひなごめん、ももの洋服着せといて。こうお二人お伺いたいんですけど、まあ例って映画の中ではちょっと一人で突っ走ってしまうようなところあるじゃないですか、うん、その時に一人で突っ走ってしまうようなところがある例のような男子って実際女子にモテると思いますか。モテると思う。マジですか。はい、好きです、ね、あら、あ、そうなんですね、はい、なるほど。人としてすごいかっこいいなって思います。なんかそのチャラかったりとか、はいはいはい、今時っていう感じをその前面に出してきたりとか、うんうん、そういうのよりその気持ちをちゃんと理解してくれたりとか、うんうん、一緒に考えてくれるっていうような人がいいと思います。突っ走るっていう感じじゃなくないですか。なんか結構なんか不器用で、あ、まあまあまあ、愛し方がわからないから、はいはいはい、多分一直線にこう走ってしまうから、はいはい、そういった点が多分あれなんだと思うんですけど、愛し方がわからないだけで、でも愛そうと思って努力をすごくする子じゃないですか、うん、どうしようって考えて相手のことを考えながらやっぱり生きてるから、愛してるから、なんかその点ではすごい可愛いなって思います。あら、なるほど。じゃあ役柄がね、分かってますよ。ここで今週はお時間が来てしまいましたということで、はいはい、でも本当に今回はもう本当はすいません、ありがとうございました。楽しかったです。本当にありがとうございます。ありがとうございます。映画3月のライオン前編はですね、3月18日より、公開です。3月のライオン後編は4月22日より公開なので、ぜひ皆さんよろしくお願いします、はい、それではさよなら。さよなら。埋まらない若き天才プロ棋士桐山玲、戦うことでしか生きられなかった。ご飯一緒に食べていきませんか。はい、で得意だもんね、家族をめちゃめちゃに壊すのが。舐めてんじゃねえぞ。すべて勝利に奪われた。勝つことだけを考えろ。後悔なんてしない。僕がついてる。最後まで諦めるな。大逆転だ。3月のライオン。